横浜市にある緑公会堂で6月11日令和5年度横浜太鼓祭が開催されました。このイベントは緑区や旭区を拠点として活動する創作和太鼓集団タコ音が全国の和太鼓団体や奏者を招いて開催しています。コンテストなどではね、もう隣に並ぶチームとはもう睨み合いというようなことがあるんですが、その会場を一歩離れると同じ苦労、同じ経験を積んできた仲間たち、どんどんつなげてですね、この横浜に来ていただいて文化を盛り上げる企画としてイベントを作っていきたいというふうに思っています。会場では出演団体による息の合った力強い演奏が行われたほか、日本一のタイトルを持つ3人の奏者による大太鼓も披露されました。鳥を飾ったのはタコ音のメンバーです。和太鼓コンテストなどでも注目される迫力ある演奏で会場を大いに盛り上げました。いいですね、太鼓っていうのは。やっぱり日本人のあれかな、原点みたいなもの。かっこいいこと言っちゃって。孫が男の子なんですけど、出てたので、すごい嬉しくて、なんか見ててうるうるしちゃいました。